後ろだ。みーちゃん爪長いとね、かゆいとこ傷になっちゃうからね。大丈夫か。みーちゃん、あと1個。はい、みーちゃん。みーちゃん、ごめんなさい。ごめんよ、みーちゃん。ごめん、みーちゃん、見えない。かはい、みーちゃん、オッケー。おやつをください。みーちゃん。みーちゃん。なんで僕が先にしてしまった。タッチ。で。ちゃん頑張った。ないね。なってぼ。なっちゃん。なっちゃん。なっちゃん。あ、みーちゃんじゃない。おしまい。終わり。みーちゃんの爪切りに、使った爪切りがこのザンっていうギロチン式の爪切りになります。で、昔はハサミ式のやつでやってたんですけど、結構ラックの爪切りが大変だっていうのもあって、こういう切りやすいものに変えました。結構サクッと切れるので結構使いやすいです。で、Amazon とかネットのレビューもすごい評価が高かったので、買ってみました。値段がどんぐらいやっけな、1500円とか2000円しないぐらいだったかな。で、結構お手頃ではないか、ちょっと高めかもしれないけど、でもそれだけ使いやすさもあるので結構愛用して使ってます。